第257回武井照子天チャンネル見ていただいている方どうもありがとうございます。さあ今日はですね、今どこに来てるかと言いますと、ここは、新幹線新横浜駅でございます。なんでここに来てるかと言いますと、実はですね、大阪と京都でちょっとね2カ所ちょっとお仕事をいただきまして、それでもう何年ぶりやろっていう感じです。大阪に行きます。本当にね久しぶり、新幹線乗るのもなんか久しぶりでございますよ。さあそれでですね、まあその大阪と京都の仕事の合間にですね、この僕の天チャンネルでちょっとまあいろんなことをやろうかなと思っております。早速今日はですね、まあ大阪の方に帰りまして、僕が今まで、まあ徳島から大阪に18の時に出てきて、そこから、アパートなりマンションを借りていったところを全部ちょっと追っていこうかなと、今、あるのかなみたいなのね、それをちょっと皆さんにねご紹介していこうかなと思っております。僕もねなんか何十年かぶりにその土地に行ったりするんでちょっと楽しみにしてます。それでは早速ちょっと新幹線がそろそろ来るんで、朝の7時の出発で、新大阪駅のぞみに乗ります。俺ねずっとね東京駅に、あるいは品川駅から、新幹線に乗って新大阪とか行ってたんですけど、最近気がついたんですよ、新横浜の方が家から近いほんで料金も安いしね、早起きづけっていう話ですけど、弁当、まあ駅弁ですよね、まあ、駅弁といえばやっぱ新横浜かなと思ったらこれですよ。ということでね、お弁当崎陽軒食べました。ね、ご飯がちょっと一口ずつにちゃんとで食いで食べやすいようにしてくれてる、あれが崎陽軒醍醐味ですね。それとあんず必ず入ってる、なんか久しぶりやわ、食べたの。ほんでね、俺ね、新幹線乗ったらね、このデッキのところにねいてるのが大好きなんですよ。っていうのはね、座席です。ABC と DE あるやん。DE の2席やったら 3席の、なんか嫌やねん。もう行ったり来たり、外へ出たりされたらもうイライラするやんか。もうあれでね、だからこれデッキでね。で、景色見たりとかしてね。グリーンの車両を歩くんですよ。
景色見ながらね、いろんなこと考えるんですよ。だって知らない町とかいっぱいあるわけじゃないですか。町というかもう山のとことかこうね、これ新幹線通るわけやんか。そこにこうコツンとこうね、2、3軒しかないような家のところをバーッと通ったりするんですよ。だからそういうのを見たら、ああここにも生活があるんやなとか思ったりとか、どんな生活、どんな人生物語があるんやろうとかね、一人で俺妄想したりするんですよ。都会に行った息子を待って、一人でね家を守り、田畑を耕してみたいなね、そんなんかなとか思ったりとか、三軒向こうはね、もう早くももう都会に嫁に行ったんやけども、でも出戻ってきて、その嫁が、一番そこの地主の息子嫁がいてるんやけど、その息子と不倫してえらいことになってるんちゃうかなとかそんな想像したり妄想してね、このデッキのとこにいてるんですよ。はい、駅に着きました。あ、久しぶりでございます。新大阪駅でございます。懐かしいっていうか、まあちょっとこの動画には撮られへん、盗撮や思われたら困るから、エスカレーター右やで、ね、並んでんの。いやいや、いやー見事に東京はエスカレーター止まるのは左でございます。ほんで大阪来たら右やね。いやーなんか不思議やわー。今から、地下鉄御堂筋線に乗ります。うわー、この地下鉄も何年ぶりやろ。はい、ということで、通天閣の町にやってまいりました。いやね、難波とか、まあ梅田とかそんなんでちょっとホテル取ろうかなと思ったんですけど、ちょっと電車の中の雰囲気見て、大阪やのに静かなんですよ。別に東京と変われへんやん思って、せっかく大阪来たから、いやこれぞ大阪やっていうのまだ残ってんの、こうちゃうかなと思ってこの町にやってきたんですよ。まあとりあえずちょっとね、泊まるところをちょっと探そうかなと思っております。ここらね、ちょっとディープな、いや泊まるとこはあるんですよ。安いね、やばいようなあえてそういうとこで、1泊1800円怪しい。さあここで、一泊してちょっと怪しいけど、でも安いからね、それでは今から
今まで住んできたマンションアパートをたどっていきましょう。ここはですね、天王寺の駅前でございます。安倍の橋のこの歩道橋の上でございます。ここに何で来てるかと言いますと、僕が18歳高校卒業して38年前ですよね。まあ徳島から、この大阪大都会に来て、とりあえず、なんか情報でその通天閣っていうなんかそのイメージがあって、その通天閣のとこ頼ってなんか行った天王寺っていうのを聞いたことあって、ほんでとりあえずここに来たんですよ。もう今ちょっとね、こう上はこういう風にねアーケードみたいになってますけど、その当時はなかったんです。ああ思い出しますね。ああそれでここでね、路上でね、あの時びっくりしたのがあれですよ。私は目が見えません、生活ができません、募金箱持ってここで立ってるわけよ。そんな俺田舎から出てきて初めてや、うわー思って、何気なしにその募金の箱に何本入ってんのかなと思ってチラッと見たら、見るな見えてんねや、なんちゅうところや思ってね、ここに来たわけなんですよ。はい、ここはですね、その天王寺駅前の下の道路のところに、寛解電車という、まあ、路面電車があるんですが、なんでここに来てるかと言いますと、その天王寺でとりあえず不動産に行って、ほんで住むとこを探してアパートが、それでね、手塚山っていうその響きに、田舎でなんか手塚山大学とか、だからその手塚山っていうのやったら、まあ、安心できる街やろなみたいな、そんなんでね、ここのね、これです。この手塚山3丁目か4丁目か記憶にないんやけど、行ってみたいと思います。それで手塚山4丁目か3丁目かどっちか忘れたけど、天王寺駅まで約7個の駅、阪海線、このチンチン電車に乗って、ほんでそこから天王寺から地下鉄御堂筋線で本町っていうところで、リンゴ町覚えてるわ、なんかビジネス街や、そこのスパゲティ屋さんの森の家っていうとこをアルバイトニュースで見て、そこで俺面接行ったら、なんか僕劇団通ってるんですって、ああそう、でもそこのマスターの息子さんも劇団通ってて、なんかそれで雇ってくれて、でも全く覚えてないな、約38年ぶりに来たやもんな。でもね、はい、ということで道頓堀、恵比寿橋、通称引っ掛け橋に来ております。グリコの看板、ここになぜ来てるかと言いますと、まあ先ほどその手塚山3丁目か4丁目で住んでた時、まあ1年間でまあちょっと里心がついてしまって田舎に帰って、ほんでまあね、喫茶店のウェイターやったり車のセールスやったり、それで21の時やっぱりどうしても夢捨てきれずにもう一回大阪出てきまして、その時にまあとりあえずバイトを見つけなあかんなと、それで徳島でやってた、四国電力の火力発電所の煙突の灰を取るバイト、一日に3万円くれるんですけど、それをお金3万円を握りしめてもう一回大阪に出てきて、それでまあうろうろしながらアルバイトニュースを買って、それでアルバイトの面接に行ったのが、サウナニュージャパンっていうね、
この道頓堀のところにあるんですが、そこの7階のレストルームのウェイターを、そこはこうお寿司コーナーがあったり焼肉コーナーがあったり、まあ、サウナこう入ってきてね、マッサージ受けてサウナ入ってお風呂入ってみたいな、そういうコースになってるんですよ。そのサウナニュージャパン、もうあれから何年や、35年ぶりかあるかな。確かここらのはずやったんやけどの。これか。あ、これや。うわ、隣のこれ顔の、あ、これは覚えてる。あ、はいはい、これは道頓堀ホテルの隣やから、ここや。なくなってる。はあ、そらそやわな。おー、そらでかいビルやったもん、この上で全部が。そのね、あの時すごかったよ。そのお風呂入ってマッサージを受けてね、そんでコースがあって7階8階まであって、ほんで焼肉お寿司コーナーみたいなあって、ほんでラウンジみたいなのもあって、高級ビップルームみたいなあったり、そこで俺はここでアルバイトしたのよ。うん、ここは、御堂筋線難波から大黒町に行って、大黒町から四ツ橋線に乗り換えて多摩でというとこなんですが、その駅に降りてるんですが、まあ、何かと言いますと、先ほど、僕が21の時に出てきてバイトしてたサウナニュージャパン、35年ぶりに行ったけどなくなってました。まあ、だからなくなってるからないのは分かってるんですけど、この多摩で、そのサウナニュージャパンの寮があったんですよ。1日100円の寮で、畳1畳しかない押し入れみたいな、足元に荷物を置くっていう、そこに、住んでて、バスでこうサウナニュージャパンの専用のバスでこう従業員が、だから寮に住んでて、ね、マッサージの子たちとか、女の人とかね、ほんでまあ俺らみたいな。これ今通ってんのがね、26号線ですよ。懐かしいな。これまあ多摩で駅から約500メートルぐらい行ったところの、この左側に行ったところに寮があったんですけど、今どうなってるんやろね。確かここら辺やと思うんやけど、ここらですよ。うん、ここ、あ、やっぱりないわ。ああですよ。ああ、駐車場になってるな。ここで、そう、寮があったの、こっちが男子寮で、こっちが女子寮だったような気がするわ。ああ、ここでね、バイト終わったら、そう。ああ、バスで来て、覚えてるわ。で、これで、松竹の養成所通いながら、まあ、相方と知り合って、ビッグブラザーズやりながら、まあ、アルバイトして、でも3ヶ月ぐらいでデビューして、1年以内で関西のショーを全部ちょっと総なめさせていただいて、そっからもう、うん、給料制になってね。まあ、でもね、最初は辛かったよ。そんな給料制になるまで。アルバイトでもなかなか給料前とかお金なくてね、覚えとるわ俺、一銭もなくてね。ほんでもう腹減って、ほんでその時田舎の同級生が大阪に出てきてるの知ってたから、そいつに俺泣けなしの30円電話したの。そいつなんかもうなんかアルバイト仕事先の寮みたいなところで、もしもし俺や悪いけど500円貸してくれへんかって言って、俺断られて一生忘れへんかったわ。忘れへんわ今でも。本当に断るか、普通つらかった。
はい、ここはですね、四ツ橋線、花園町に来ております。先ほどは、多摩で、あそこでねサウナニュージャパンというところで、アルバイトしながら、多摩で、ね、1日100円の寮で、住みながら、それで芸人養成所行って、ほんでビッグブラザーズ組んでいろんな賞を取ってね、で約1年も経たんうちに、まあ、給料制になって、じゃあ一人暮らししようということだってこの花園町に来たのよ。うわ、泉屋が